ごめんなんだけど、この猫欲しくなったらスライム食べる。まず、カカオ豆を包丁でみじん切りにしている様子だね。そして、やかんの中にカカオ豆を入れて、かき混ぜて、熱してドロドロにすると。それをアイス凍らせる箱に入れて、その上からグラニュー糖を入れて、かき混ぜると。そしてホイップクリーム入れて、グラニュー糖を入れて、水を入れると。そしてそれをかき混ぜると。そして熱してところてん入れて、またかき混ぜると。そしてホイップクリームを入れて、カカオ豆を入れて、レモンを置いて、お菓子を入れると。すいません、この猫どこいます？